私の JBN 芸能界テインメントワールドチャンネルへようこそ。嵐二宮和也、TOKIO & V6 とのカウコン楽屋裏話、この3組でいつも。二宮和也、嵐の活動休止前は、止まってるかがなかった、苦労を明かす、応援してくれた人が、嵐二宮和也のカウコン楽屋裏話 TOKIO、V6 と対談、この3組はいつも。二宮和也、嵐の活動休止前、止まってるかがなかった。仕事のない2021年の年末を、もう、そわそわしたよね家で。先輩働いてる飲みながら、大丈夫なんだよな、って、と落ち着かず戸惑ったと振り返りながらも、良い経験でしたよ、と二宮。撮影現場で二宮から、年末年始空くんですよ、と明かされた俳優の安田章は、そうか。この人はずっと年末年始をちゃんと過ごしてなかったのか、とても驚いたと振り返った。さらに安田は二宮に空いた年末年始に何したいか聞くと安心して熱出してみたいです、と言われたことを解雇。二宮は紅白までなんとか健康に活動しないといけないから、それこそそれまで2020年。オリンピックも延期してなんかしてる、コロナ災いの時が嵐の活動休止の時だったから止まってるかがなかった、と常に緊張感と共に過ごしていた日々だったのだという。また、2020年終わってゆっくりできるなと思っていたら、相葉、雅紀くんが体調悪くなったからバラエティ、番組の出演、かばってくれ。って言われて、休もうと思ってたらそれが、2021年の仕事始めになって、あれ、なんか全然変わんないな、毎年、って、と、嵐の活動休止後も、多忙だったことを明かした。二宮和也、カウコン楽屋裏話語る。9日公開の映画、パーゲリより愛を込めて、で、主演を務める二宮。この作品が去年の仕事納めだったんですと明かし、自分が仕事納めって言葉を知ってから仕事納めたのが人生初めてでと続けた。それまでずっとカウントダウン、ライブとかやってたんで20年ぶりくらいに年末年始を家で過ごしたんですよ、とこれまで嵐として多忙な年末年始だったことを打ち明けると、俳優の松坂桃李からは確かにと驚きと納得の声が漏れた。これまでのカウントダウンライブのある年末について二宮は、嵐と TOKIO と V6 の3組の楽屋なんですよ。この3組でいつも格闘技見て勝った負けたやって、その間に若手が、東京ドームでコンサートやってて、オンエアが始まると3組が揃っていくっていうのが例年だったから、とライブの裏側を明かした。嵐の二宮和也が4日放送のフジテレビ系僕らの時代に出演。20年近く続けていたジャニーズカウントダウンライブの裏側と嵐活動休止前後の気持ちの変化を明かした。同じ日に多くのホットニュースが思い出されます。具体的には、二宮和也、嵐の活動休止前は止まってるかがなかった、苦労を明かす、応援してくれた人が、12月4日、フジテレビ系、僕らの時代に嵐の二宮和也が出演。グループの活動休止前の多忙な日々を回想した。番組では、12月9日より公開予定の映画、バーゲリより愛を込めてに出演する二宮らがゲストとして登場し、様々なトークを展開。この中で、二宮は自身の所属する嵐が2020年12月31日で活動休止するまでのエピソードとして、止まってるかがなかったの、と切り出すと、まず国立競技場で無観客だけどライブをやりたいっていうところを目標で走ってやらせてもらえて、最後は東京ドームでやりたいっていう目標で走ってやらせてもらえて、結果論として、行けたから良かったですけど、と話しつつ、コロナ災いで思うようにスケジュールが進まないことも多かったと説明。続けて、間に合うのかこれ、みたいな、と当時の心境を振り返りつつ、僕らがそこでお休みすることは待ってくれないから、そこの帳尻を、ちゃんといろんなところに、ありがとうございました、って言いに行かなきゃいけないじゃない？応援してくれた人が半年伸びるん、
会、みたいなことになっても違うなと思ったんで、その逆算がやっぱり大変でした、と、当時の苦労を明かした。またはその他のニュース、二宮和也、39、が4日放送のフジテレビ系対談番組、僕らの時代、日曜午前7時に出演し、先頃ジャニーズアイランド社長に就任した井ノ原快彦、46、について、命じゃなきゃできない、と語った。考えてもみなかったです、よ。命社長なの？って、いいけど、言って、みたいな、と大笑いし、みんなと同じくらい驚いている。また、この頃に活躍していたプロ野球選手が監督になっていたりするあのイメージ、ジャニーズ事務所って、古田、トンヤ、さんみたいな感じ。プレイヤーで監督だから、とした。井ノ原が仕事と並行してジャニーズ JR の一人一人と面談しているとし、できる人がなるんだなと思った。命じゃなきゃできないよなって、とリスペクトした。この日は松坂桃李、34、安田明、48、と対談した。またはその他のニュース。給食中の中居正広の生電話に思わず涙する二宮和也。が12月2日に放送された中居正広の金曜日のスマイルたちへに出演。休養中の中居正広からの無茶振りに思わず驚く一幕があった。現在休養中の中居は事前に収録した電話メッセージで登場。二宮にゆかりのある大野聡や藤ヶ谷太保、キスマイフト2などの名前を挙げ、聞き手進行を探したが見つけられなかった、と告白。すると二宮に、中居が身につけているマック衣装を着るよう促す。そして、奇跡が起きました。と叫ぶと二宮にマック代打を無茶振り。二宮は思わず驚き、俺、ゲストなのよ、としどろもどろ。しかし六度メッセージのため、二宮の恨み節は中居の耳には届かない。二宮は同番組初出演にして、いきなりのマックに抜擢。通常であれば迎えられる側だった二宮はゲストを招き、番組を進行することとなった。終了後、二宮は、無事番組が終わって、ほっとはしています。と緊張の糸がほぐれた、様子。すると、司会進行は、どうでしたか？と再び中居の、声。二宮はその言葉に合わせて会話を進めていく。しかし、先ほどと違い、次第に会話がスムーズに進むことを不思議に思った二宮は、待って、会話してない？と見破った。改めて中居とリアルに話していることが実感できると、二宮は生きているんだ、と思わず目頭を熱くする。しかし、中居から、代打マックを頑張っている最中にしていた、あることを聞かされると、最低なんだけど、とブーイング。死に物狂いでやってる最中で、と中居の行動を一喝した。中居は、二宮がゲストに決まった時から、おもてなしを企画していたことを明かし、今回それが叶わなかったことを詫びた。わずかな時間でも話に花を咲かせ、縁も竹縄になってきたところ、中居は、最後、あれで締めましょうか、とぽつり。二宮は、ダメだって。と粘るも推しの強さに負けて、しまい。次回は、12月9日に放送される。丸私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために、私のチャンネルを、購読してください。最後まで読んでいただきありがとうございました。